はい、こんにちは。はい、今日は宇宙大全裏話ということで福谷ゆりさんに来ていただいてます。よろしくお願いします。お願いします。はい、徳ちゃんの方からゆりさんの紹介を。はい、ゆりさんはですね、まあ僕の以前からの友人なんですけど、ですね、まあシングルマザーですね。新ママを応援する応援隊長みたいなですねことをされてまして、実はご自身がですね、まあ、シングルマザーで、まあ、3人のねお子さんのお母さんだっていうこともあるんですけど、かなりですねドラマティックな人生を歩まれてまして、今から3年前ですか3年前にそうですね半前もうすぐ3年ですね3年ですね、ご主人がですねなんと突如の亡くなるというですねことがされまして、しかも1400万ぐらいの借金があったということで、まあ、それをですね、3人のお子さん抱えてですね、別にね仕事してたわけでもなく主婦だったんですけども、まあ、そこがどうするかというところからですね、ちょうどその頃にですね、クラブハウスっていう音声のプラットフォームサービスが始まりまして、そこでですね、フル活用されたんですね。で、そのフル活用することで、まあ、一躍大人気になれまして、もう本当にもう、分かりやすいシンデレラストーリーですね。それでですね、急に人気になりまして、いろんなこう業界のですね、キーパーソン、芸能人の方々も含めてですね、みんなこうゆりちゃん大好きってなってですね、応援されて、でそれでこう、その1400万もあったか借金もすべて、されて、今はもう SNS のね、コンサルとかですね、プロデューサーとか、あとご自身がタレントとしてですね、最近はもうご活躍もされるようになったということで、なんと驚きなのは、まあ、パッパ隊ってですね、パッパ隊って意味わかんないと思うんですけど、パッパ隊っていう名前の、オンラインサロンですね、それの、オンラインサロンオーナーで、なんとパッパ隊にも今何人いるんですか、今もう。今560名超えました。560名ね。パッパ隊、はい、このパッパ隊の説明はちょっとご自身からしていただいた方がいい。ちなみに私もパッパ隊入ったところなんですけど、はい、私もパッパ隊です。パッパ隊です。はい。そんなね、ゆりちゃんとですね、今日はですね、ゼウスとの対談をですね、宇宙対談でしていただいたので、まあ、その興奮も冷めやらぬ感じでですね、ちょっとここから裏話をお願いできたらなと思います。はい。で、早速。まあ、ほやほやのところなんですけど、ゆりさんどうだったでしょうか。いやー、もうなんかすごくこういろんな情報が良くも悪くも入ってくる時代になったからこそ、すっごく不安な部分と楽しみな部分もあったんですけど、不安の方が最近ちょっと大きくなってきたというか、母親として女性としてこの年齢としてとかあったんですけど、それが一気に今回の対談ってもうすごく、あ、やっぱりそうなんだっていう形で、すごい安心感にポンって転換したのをすっごく感覚で感じました。なるほど。結構なんかすごいディープなところをゆりさん的には感覚だった。笑顔でディープなことを聞いちゃったこれカットされるかされないかぐらいの、ちょっとね、多分皆さんが見るときにはどうなってるかわかんないですけどちょっとね、ゼウスさんにもう、でもここじゃないと多分聞けないなって純粋に思ったので、なんか他のアメブロ見ようが YouTube 見ようが何かっていう探すことすらもう分かんなくなっちゃったから、もう、うん、あ、ゼウスさんにこれ今日聞けるんだっていうタイミングで聞けたから、多分皆さんもこれ思ってる方多いと思う内容の一つだと思うので、これはぜひ残してもらえ、カットなくでいけたら嬉しいなみたいな思ってます、ね、ちょっとすごく気になるので、はい、ちょい出しじゃないですけど、どんなこと聞いたかっていうあたりを。ちょい出しですよね。もうちょいが結構なんですけど、あの人は本当に生きてるのかとか、これは本物なのか偽物なのかみたいな。もう多分ゆうかさんの YouTube 見てる方は多分そういう情報がもう当たり前のように入ってる方ばっかりなんですけど、私の周りはどっちかっていうとまだなんか、え、そうなのみたいな、いやそんなはずないっていう、まず情報が入る前に拒否しちゃうぐらいちょっとディープなことだったのでもうちょっとよかった、ちょっと安心しました。それをゼウスさんに聞いて返答いただいて、うん、よかったみたいな、生きてるっていうかいるんだみたいなそのレベルの話をしちゃったっていうねはい大丈夫ですかねこれ大丈夫です、
でもなんか優香さん今回ゼウスすごく優しかった印象があったんですけど、優しかったすごく。なんか違うんだよね、やっぱ私らずっと見てるから、なんか今日はこんな感じかなんてあるけど、今回なんかすごい優しくて、なんかゆいさん好きなんだろうなみたいな確かに他の動画見たけど、確かに口調とか雰囲気が優しかった気がします、うん、言われればそうなんですよ。なんか精子がこう結構楽しんで喋るときってやっぱり魂のに従ってる純度が高い人のときなんですよ。だからこう変にこう何かに寄せていったりとかしてなくて、やっぱ自分がやりたいこととか、もうやっぱり自分の魂が持ってきたことをそのままやってる人で、そのままやってればやってるほど好きみたいで、なんか多分それでなんか楽しそうって思って、タイプなのかもしれないですだって楽しそうにディープな話をしましたからね、これは違い見て見どころが満載っていうか何か本当に、いや、こうやってお話できる機会をいただけるって思ってなかった、見る側だったので、その時ちゃんに話を聞いた時、実際何聞こうって、何かこう人にそれこそ寄せて聞くか自分の話を聞くかっていうのをね、時ちゃんに相談させてもらった、自分の本当に聞きたいこと聞いていいんだよって言われたからこそ、多分すごいある意味また純度が上がって聞けた。うん、逆に言うと誰にも聞けないからこそ、すごく私の心の使いが取れたんですよ今回。もう本当にありがたいなっていう気持ちでいっぱいです、ね、やっぱね、こう純度が高いっていうのは、まあ冒頭ちょっとお話しましたけど、パッパ隊やってるからだと思うんですけどね、パッパ隊って何なんですか、パッパ隊そう、あのパッパ隊って本当に私、あの昔あ葉っぱ隊ってあったじゃないですか、やったやったってこう覚えてますね、うっちゃんなんちゃんとかの、ああ葉っぱ1枚あればいいみたいな、ね、私はもうその精神で生きてるんですよ。葉っぱ、まあ、葉っぱ3枚なんですけど、実際はあの葉っぱさえあればいい。で、逆に言うと何にも繕わなくていいし、何にもいらないよって、もうどんどん削ぎ落として自分の魂通りに生きようよっていう意味で葉っぱ大ってしようとしたんですけど、さすがにちょっと丸パクリなので、パッパと手放してパッパと人生を軽く生きようぜっていうコンセプトでパッパ大にしました。はい、もう手放しまくってますね、はい、ちょっと引いてません、大丈夫ですか？そうだよね、500人っていうのは女性が多いんですか？はい、もう 9.9 割ぐらいの女性で、最近でもやっぱ男性も増えてきて、まあ、トキちゃんもその一人で、ちょっとあまりにも増え方がすごいんですよね、トキちゃん、なんか尋常じゃなく、そう、皆さんなぜか意味わかんなくこうやって入ってきてくださるんですけど、そう、もう毎月100人とか増えちゃうんですよ、オンラインサロンなんですけど、そうだから、はい、そうだよね、うん、なんでエネルギーなんだろうなとか、さっきおっしゃった純度を、だから本当に自分が逆に何かを握りしめて、さっきのこのね動画の、オンラインサロンの中のデスさんとの対談でも出たんですけど、お金の話っていうのも多分皆さんすごい気になると思うから、そこもぜひ見てもらいたいんですけど、もうこれ聞いたから、あ、もう余計に私パッパともっと手放せるなって思っちゃって、順度がさらに上がっちゃうなって思っちゃいました今回いやー、そういいですよね、きっとサロンで、ね、集まってる方のエネルギーにも引っ張られて、また100人入る、でまた200人の引っ張られてまた100人入るみたいな感じで、こう引き寄せてるっていう感じなんですよね、うん、なるほど、そっかそっか、私一人というよりもそのメンバーだったりコミュニティの中のエネルギーが上昇しているから、そこにまたっていう感じ、磁石みたいになってるんですね、なるほど、なるほど、あ、じゃあ 僕最近入ったからまた増えるでますね、じゃあね入ったから福の神なんで、いやー、なんかもうめっちゃ楽しかったです、とにかく対談がもっともっと聞きたいぐらいあっという間だったんですけど、やっぱ私今回それこそピラミッド、こういう絵もそうなんですけど、もうそう、なんかこう
ピラミッドに行って、もう本当にこう、なんか、しかもさらに地下に入らせてもらう経験もしたんですよ、今回。なんでさっき、さっきおっしゃって、あ、さっきってごめんなさい、あんまり言えないけど、軽く言うと、なんか装置、あの、更新する、宇宙と更新する装置みたいな感じの、になったっていうか、さらにその意識が高まったんですけど、やっぱそのピラミッドとか場所とか、これからすごくどこに住むかいるかって大事なんだろうなと思うんですけど、これってゆうかさんとかね、ときちゃんとか皆さん、どんな感じで思ってるのか、皆さんにシェアしてほしいです。どうですか、じゃあむっちゃん。なんかゆりさんがね、そのゆりさん自身の天命とか魂についての話をゼウスに聞くっていう場面があったんですよね。でそれで結構ゆりさんも多分きっとこう思ってもなかった角度からの回答が来たっていう感じだったかと。でそれがそのアトランティスだったり、その後ろにあるこうピラミッドっていうののこう装置に関係する、そこにまつわるこう魂の歴史をお持ちだっていうことが分かったっていうことなんですけど、で本当にでも結構そういうその自分のこう思っても見なかった自分の魂の履歴に従って住む場所だったりとか行く場所だったりっていうところを結構なんか選んでいたりとか、なんかそこの方にこう足が向いていたりするっていうことはあるのかなって思うんですけどね。とっちゃんどうですか。うーん、思いますね。だからエジプト何、うんうん、あエジプトとかやっぱり相性あると思うし、なんかエジプト行ってもそんなになる人とならない人がいるような気がしますからね。なんかやっぱりその時その土地にあった、まあ、自分のこう魂の遍歴っていうか、そこにあったところにやっぱ導かれていくんだろうなみたいな思いますよね、うん、確かに。なんかその土地にスイッチがあるんですよ、自分の、それの自分のあのなんだろうエネルギーが残ってて、で全部の過去性たどるわけじゃないんですけど、今回ってみんなが統合していく時代だから、自分の昔のカルマでその当時やり残したこととか、もう一回今回やり直そうっていうものを、その土地に足を運んで、私はスイッチって言ってるんですけど、自分のエネルギーを拾いに行って今の自分に入れるっていうことを、やっぱりあの大きなものをやっていくことがあって、それはもうその土地に行かないとできないですよ、今の人がちゃんと運ばないとって。でそれがもうゆりさんにはピラミッドがそうだったんだろうなっていう、スイッチ、なるほど、スイッチっていいですね。そうなんです。だからそこに行って、その当時の過去性の自分を統合するから、そこからその当時やってたことが今の自分にあのミッションとして入ってくるんで、その場所行ってから新しい流れ始まったとか、こうなったりします。なるほど。皆さんにとってはそのスイッチの場所多分いっぱいあると思うんですけど、なんかこういうところがやっぱり多いよね、特に日本人はみたいな場所ってあるんですか。いや、もうこれは本当人それぞれで、海外の人は結構いますよね、海外。ね、日本じゃない。で、普通に海外に行くだけでも意識変わるじゃないですか。海外で意識を変わる状態で自分の過去性のとこに行ってスイッチを押すから、余計帰ってきた時に全然やっぱり違う自分になってくるん で意外と日本の中でももちろんあるんですけど、それよりは海外とか、あの今自分が住んでるところより結構離れた場所だったりとか、日本だと、もう沖縄に住んでる人が北海道だったみたいなのとか、あの、全然違う環境のところだったりすることが結構あります。なるほど。それをじゃあ押しに行くとか、感覚が自分の中で理想がこういうふうに行きたいって、その今回の動画の中にもあるじゃないですか、自分が決めてそういう世界を作りたい、見たいって決めた上で、その例えばここに行った方がいいなって直感来たらすぐに行ってみるっていう、この速さって大事ですよね。うん、きっとね、そのタイミングがあるんですよね、うん、へー。ちょっともう一個聞きたいんですけど、もう一個っていうか、あのさっきゼウスさんもそうだし、ゆうかさんも言ってた急がなきゃいけないっていう感覚、私も同じような感覚だったり、多分皆さんも多いと思うんですけど、
具体的にやっぱり自分を生きるっていう天命を生きることを急ぐっていう人それぞれが急ぐって感じですか。もう本当それだと思うんですよ。なんかやっぱりこう自分の中でためらうこととかあったりするんですか、経験がちょっとないしとか、なんかでもそうじゃなくて、もうそういうことすらもう考える時間が無駄で、とにかく進むっていうことも大事だし、あともう一個やめた方がいいって、これは全身に言われたんですけど、自分がやらなくていいことも絶対すんなって言われたんですよ。例えばまあなんかちょっとだけ自分がほんまにやるのってこれなんだけど、ちょっとこう人のやつも手伝ってあげようかなとかって言ってついついやっちゃってあげちゃう、それ実は自分得意じゃないから、自分の仕事が増えてきたらすごいなんかそれでやること増えちゃってすごいそのイライラしちゃうみたいになったりすることってあるじゃないですか、あれってやっぱ自分の役割じゃないこと勝手に自分が空気読んでやったり してるから、自分が余計なことに手を出してる状態なんですけど、弁士が言うにはもう今年はそういうのもやめてみたいな、あった時があるけど、もう今急がないといけないから、あなたがやらないといけないこと以外はやらないっていう、そういう普段にももうそうだと思う。自分のワークをしっかりやるとスピードアップするからって言われて、これ今の話聞いてちょっとシェアしていいですか。なんか私も子供が3人いるんですけども、子育てをしてるとすごく良くも悪くも自分のアンカーであるからこそすごくエネルギーというか自分のグーって下がるんですよね。でもやっぱり子供別の方がそれこそ現れて育てていただくっていうことをすると、私がグーって上がるからこそ現実が一気に動くっていう経験を、上がって降りてをこうしてると、あ、私これ役割じゃないんだなって、すごい母親としてはすごいダメなあれ言い方かもしれないけど、育てていただくのは別の方でも大丈夫なんだって思った時に、やっぱそういう方がポンポンポンって現れて、今みんなで育てていただいて、私はどちらかというと世界が良くなるとか宇宙が良くなるために動かしてもらうってなると、すっごく歯車が合うようになってったんですよ。ですよね。本当にですよね。そうってね、やらなきゃって思い込みがあったりするけど、それするとなんか得意じゃないからイライラして、子供にすごいなんか子供がこっちの方が良かったりとかしだすから、やっぱり私もそうやって周りの人たちが見てくれるっていう流れになって、まあなんかいつも笑顔で対応できた、余裕が生まれるので、そうそうそう、いやだからこれをなんか多分優香さんとか私とかもうそういう人たちがもっともっと声を上げていいんだよって、みんなで未来の子どもたちを育てていくことが実は本当にいいこととか悪いことないんですけど、実はお互いにとってもみんなにとってもハッピーだっていうことが、ちょっと集合意識というかみんながそういう意識になると、3、40代とかそれこそ動けるお母さんたち女性たちが下ろして現実を伝えて、さらに世界にっていう感じの役割として守る人とね、なんか飛び立つ人っていう感じでやれば、もっと一気に特に女性がやっぱりお母さんが鍵を握ってるんじゃないかなって個人的に思ってるので、ちょっとそれ聞けて嬉しかったです。ありがとうございます。まあね、ゆうかさんもね、やっぱりこうお子さんいらっしゃいますけどね、やっぱこう、はい、ね、やっぱゆうかさんこう飛び回る感じですからね。ね、やっぱりなんか動いてないとエネルギーが、エネルギー回ってないとダメなタイプだから、やっぱ家にいてあげたいっていう、なんか 親としてなんか自分の罪悪感で思ったりすることも多いんですけど、でも結局それで家にずっとおったらなんか割とね、家族にとってそんなよう考えたらそんな良くないなみたいな、そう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 、めっちゃあれ逆に良くないよねみたいな。たまに帰ってきてちょっと寂しいと思って、ママ帰ってきたからわーって喜ぶ方が、子供もそれをなんかそれやから楽しんでるというか、そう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 、いやこれもあれですよね、ゆかさんとかジェスさんが言うように役目というか天命、逆に子供をたくさん見て子供愛情をあげる人が天命の人もいるし、ゆかさんとか私たち見たり動いてエネルギーを回すっていう人もいるしっていう、だからどっちにも寄せなくていいし、自分はどっちだどっちとかもないし、どうしたいかっていうことを常に
意識するとか自分を見つめるっていうのも大事ですよね。本当大事ですね、うん、なるほど、すいません喋りすぎちゃいました、はい、まあそうそうね、時間もね来たのでね話しまうとあれですけど、まあ、やっぱりこう、まあ、総括としてね、こう改めて一言どうですか、いただきたいなと思う。宇宙大戦ね、こう優香さんがゼウスと初対談だったと思うんでね、改めてそれの感想を言っていただいて締めていけるといいのかなと思うんですけど、むちゃんそんなんでどうですか。はい、よかったです。すごくなんか今回本当にあのゼウスが優しかったっていう話が出たんですけど、やっぱり今言ってることは変わらなくて、やっぱりすごくディープな情報を本当にこうブレずにずっと伝え続けている中で、ちょっと一周回ったというか、その中でもちょっとこうそれを多くの人が求める時代に入ってきてるのかなっていう感じがしてきて、なんかその中で本当にこう変わらず同じ情報をこうなんというかいろんなトーンで伝えてきたゼウスではあるんですけど、今回本当にあのすごくギュギュッと今までのお話を分かりやすくまとめてくださってる30分になったなという感じがするので、はい、宇宙大戦今回こう初めて聞くとか今までのフォローできてないという方にもぜひあの聞いていただきたい回になったなと思います。はい、ということで、ゆりさんの、はい、今回の感想をそうまとめという感じでお願いできますか。私にですか、はい、はい、まさに多分今回 そんなに逆に考えずにちょっと対談させてもらおうと思って対談させてもらった時に、多分 D も本当にゼウスさんがずっと優香さんが伝えてきた薄い面というか、みんなが知りたいお金の面、人間関係の面っていうものと、めっちゃ深いものっていうのを本当に一気に聞けた。でもこれを聞いたからこそなるほどっていうのがすごく腑に落ちた今回対談をさせていただいたので、多分どこの面から入る方も皆さんの中で多分こう腑に落ちやすい回になった、質問ができたんじゃないかって勝手に自分でなんか聞きたいことを聞けたからこそ良かったんだなっていうのを思いました。それぐらいすっごい実りの深い、むしろこの30分で人生とかなんかネジがパチンって取れる人も多いんじゃないかなっていうような回だったなって私は勝手に思ってるぐらいすっごい満足してます。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます、はい、ゆうかさんから、はい、今回の対談はあのゆりさんのなんだろう、こう翻訳力がすごくて、30分のゼウスとの対談で、しかもあの初体験で、結構ゼウス喋りにくいというか緊張するから、なんかね、あのなんだろう、用意してた質問が出てこないってなる方も多いんですけど、もう30分をこう余すことなく有効活用しようっていうぐらい、質問もあのゼウスが答えやすい質問の仕方をしてて、具体的にやっぱり質問してくださるんで、ゼウスね、あの抽象的な質問だと抽象的にしか返さないから、だからその質問力もすごかったんですけど、ゼウスがこうバーって言った話を、あ、これはこうこうこういうことなんですねっていう、あのコンパクトにまとめるなんかもう、なんていうの、言葉の、ね、要約力っていうか、もうすごいなと思って、それが30分の中で全部収まってるんで、やっぱあのそれは本当になんかすごいし、でこのゼウスとの対談を通してなんかこうゆりさんの中でね、こうスッキリしたって言っていただけたので、そのなんだろう、この力、才能を使ってまたこうすごいエネルギーをこう拡大させていかれるんだろうなと思って、なんかこのタイミングでゼウスと私とあの、はい、一緒にこう絡んでいただいてありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ということでね、ぜひね、あのこのゆりちゃんと、ゼウスのすごくもう総集編というかベスト版になるような、動画です、ね、ぜひあの宇宙大戦、あのゆうかさんのこちらにね、あの QR コードありますので、ぜひそちらからお申し込みいただけたらなと思います。ぜひ見てほしい、ね、はい、ね、むしろ絶対見てくださいっていうぐらい本当に、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございました。お申し込みの方法はその QR コードの方からお願いします。見てください。では今回はこのあたりでありがとうございました。ありがとうございます。